ついに審査会の日がやってきました。はい、はい、今の気持ちを簡単に、まあ、みんなで何千個目で作った作品なんで、あとは自信持って発表するだけです。一番いいのは CM 大賞ですけど、大賞を取るだけじゃなく、取れなかったにしてもみんなに共感を得てもらうといいますか、多くの方に、まあ、感動って言ったらまあ広すぎるんですけど、まあ、気持ちをね共有していろんな感情を沸かせたいなと思います。緊張してますか？緊張してるかしてないかと言われたらここぐらい。ありがとうございました。そろそろね、時間がやってきたということで、はい、私たちも会場の方へ行きましょう。はい、行きましょう。やるんで、何でも言ってきてくださいね、高木。うん。いや、今回まずお疲れ様でございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。いやーでも大したもんだっす。私も長年ずーっと CM やらせてもらったんですけども、やっぱり今回の作品もインパクトがまず、正直やってみたいなーっていうやつ。まず入り込んできた、つまりやってみたいっていうところがやっぱ出てきたので、ちょっと頭ちょっと重いんですけども、空飛びたいなーっていうのはあるので、おかしいね、ヒューンってやつやりたいです。風が気持ちいいのでおすすめです。でしょう。いや本当にやってみたいなと思わせるぐらい強烈なインパクトだったので、ぜひいろいろ教えてください。お願いします。五条目動画ですので、ね、隣近所でもあるので、戦った魅力とかもお互いあるんだなっていうことでは、ああいうコラボもできそうな気がしますので、一緒にやっていきましょう。はい、いや本当にいい CM だったので、ご縁あって出演させてもらうなんてね、ありがとうございました。はい、はい、ということです。ありがとうございます。玉子マンさんの弟子になりたいと思います。これも2番弟子になりたいと思います。今回のお菓子の CM ご覧になっていかがでしょうか？とても良かったと思います。 CM の会議から始まって、実際のアクティビティを流しつつ、これで行くぞと言って最後に分かったと言って、なかなかない発想で、今なかなか作れないような構成になります。皆さんで考えたんですか？そうですね、はい、そうですね。でパラグライダーもこう見ててやりたいなと思わせる CM だったと思います。自転車の夕日とかもすごい綺麗、他の良さがうまく勝ってるのかなと思いました。ありがとうございます。ご覧になっていかがでしたか？はい、すごくフレッシュで、そうですね、最後に、はい、スタートと良かったですね。あれね、発想とか、あと、まあ、持ってる環境資源もすごく大事ですけども、なんかトータルにおいてすごく良かったので、引き込まれました。シフティやってみたいっていうのも、やっぱり綺麗なのでサップに挑戦したいなって思いました。ちゃんとバーベキューでワインもね、食べたい食べたい。あの八郎潟町若者の実行委員会なんですけども、八郎潟町を好きであれば町外の人でも来いません。チャンネル登録もしてください。します。ここです。ここにここにお願いします。ここですね。キラキラキラ。絶対聞こえないでしょ。絶対声聞こえないから。張り目で。もう一回お願いします。はい、行きましょう。はい。今回僕たちの CM 見ていただいて、どうですか？高校生たちが新発見したっていう感じでしょ？すごくいいと思いますよ。ねえ、アクティビティはね、若い子たちがどんどんやってきて盛り上がる。やりたいですよね。やりたい。とにかくね、空飛びてんのよ。
私も高いとこ好きなんでパラグライダーもいいですし、海も気持ちよさそうですし、どれも選べない、一日では、ね、小川満喫しきれないんだなっていうのを伝わってきましたよね。私ね、バンジーは経験あるので、あれさ、今度バンジー一つ足せばね、いいな、ね、もうやってみたいです。いいよ、気持ちいいよ。あれ、最後映像ね、よーいスタートで終わったじゃないですか。そこから、あの、我々ぜひ使っていただければと思います。お願いします。韓国からお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。スナとか、日本だよ。親とかってどこに行くって船で行ったりしなきゃいけないから日程とか。役所です。ついに平日成功。ちょっと高かったです。めっちゃ揺れました。腰が痛かったです。思ってた以上に揺れました。青春エモい動画を楽しく見えるように撮りたいです。